2号です。2号です。出口の左側です。扉が閉まります。ご注意ください。次は高等園です。お客様にお願いします。お手に収納の荷物や危険物がありましたら、触らずに乗務員または係員までお知らせください。高等園です。出口の左側です。扉が閉まります。
題点です。出口は左側です。